なるほどね、こういう風になるのね。テスト配信してます。音大丈夫ですか？ちょっと。音おかしかったら教えてください。見てる方。
するっていう。
9番です。はあ、そうですね、さっきのね、何分やったんだろう、15分ぐらいで終わろうと思ってるんだけど、何分やってるか分かんないのか、これもうちょっとかな。これ便利だな。ちょっとやった後のミスしたスイングがちょっと遅れてここで見れるから、あのスイングチェックにぴったりですね。これはすいませんね。これ、あれです。練習器具で紹介したやつです。これね。ちょっと今日は右腰が下がってるので、使いたいと思います。とかに、あの休日にこうやって
もう一回ね、今日はテスト配信なんですけど、皆さんのコメント見ながら配信のあれね、あの連絡をして、ちょっとたまにリクエストに答えるみたいなライブをねしたいと思います。今日はテストです。ちょっと画質がいいのかな、どうなんですかね。そういう動画見れるやつないかなって思ったんですか、何ですか、どういうことだろう。いつの間に50人も来てくれてる、ありがとうございます。すぐ見れるやつ、そう GoPro をつないでるから、このねつないでる iPad に10秒ぐらい遅れて見れるんですよ。なんでスイングチェックできる、ま、前はね鏡があるんでいいんですけど、後ろはね鏡がないので、これがすごいいいですね。右足に置いてるものはあれです、練習器具紹介のやつで紹介してるんで、ぜひ見てくださいね。今日はあんまり解説しません。今日はテストだから、なぜなら
第4番確かにそうなんだよね。なんか言っちゃうね。これでしょ。音楽聴きながら練習したらまた何か言われちゃうからこっちで聴いてますよ。イヤホンで聴いてます。いつもはスピーカーで流してますけど、今日は怒られちゃうので YouTube に。ちなみに皆さん、音とか反射してないですかね。それを教えてほしいんですよね。コメントお願いします。失礼との本当ありがとうございます。
ない方がいいって言う人もいるけどね。私はないと練習してられないので。調子いいですね。最初から 44.7。 あれ、イフティでのピクション見なかった。 44.7 だった、さっきは。練習分けないね、こうやって起こしてたらね、集中するし緊張するしね、いいか、たまにやりますね。
か遅いよね。36分やってるんで今日のところは終わります。ライブ配信ストリーミング視聴してくれた皆様ありがとうございました。テスト配信成田美鈴でした。バイバーイ。